あれもう一個やるか。いや食べとみて。一生懸命食べとるわ。ほんま。このお子様せんべいが一番もやりやすいね。これ長いさが自分で持つし。まあほんまにこれがなくなったらビューギュー言うて泣きよったね今。マリカで。持って食べたらええのになんでもたんのに。あ、上手やね。上手やね。お人形さんみたいなな。上手やね。お上手ね。お上手ね。これお母ちゃん、ここさ。どこのばあさん？どこの安西。あ、安西。今日こうできた安西で。